OK. Alors. ファミリーとこうやって、ね、楽しい時間を過ごした方に嬉しく思いました。柔道が大好きなあのフランスの国民の皆さんの前で柔道ができるということがすごく今回選手たちにとっても背中を押すんじゃないかなというふうに思っています。